デメ裏に聞きたい。模型パドック YouTube チャンネルメンバーシップ開始しました。メンバーになるとオリジナルのバッジの表示や絵文字がコメントやチャットで使えるようになります。メンバーシップレベルは月額の異なる3種類をご用意。その他の特典も随時増やしていきたいと思っておりますので、応援のほどよろしくお願いします。デミオラに聞きたいコーナーということで、今日もビシッバシッと熱く語っていきたいと思います。専門家のデミさん、よろしくお願いします。お願いします。毛を帽子で毛をなんでしょうね、よくわかんないですけど、はい、いやね、でマスクもするんですね。風邪以来あれですか、マスク気をつけてしてますよ。風邪ひかないまだ咳出る。ああ、喉の字ですね。ずっと咳が残ってる、字がね、ここに残ってますか。やりましょう。はい、ということでこのコーナー、皆様からのお悩みご質問に答えるコーナーとなっております。今年末年始でね、たくさんのお悩みご質問お寄せいただいているんで、返答期間がだいたい1ヶ月から2ヶ月、ちょっと長くなっておりますが、この機会にぜひ、まだまだ大募集中でございますんで、皆様のお悩みご質問投げかけていただけたらなと思っております。さて、今回はバッシュさんからの投稿でございます。2人に聞きたいということで、いつも楽しく拝見しています。ありがとうございます。なんか手を振ってましたよね。はい。早速お聞きしたいのですが、まだ商品化していない、もしくは販売延期して未だに販売していないエアコキガスガン、電動ガンで商品化してほしいエアガンはありますか。個人的にはマルシンさんのオートマグ 6mmBB 弾仕様を心待ちにしているのですが、わらわらと。はい、ないですね。ないんですよね。あ、そうですか。発売、未発売のものとかで、ないですね。私もですね、ないんですよ。ないですね。特にこれ欲しいなっていうものがね、私たちにとってはあまりないですからね、元から。ないし、今発表控えてるのがなくない？まあ、発表したけど販売されなかったとかね。つまり販売されないんだと思うんですよね。オリジン12とか。まだバリバリ撮影してる。あと何秒？何秒？まあ何分だね。一本終わるのが。頑張って撮影。あれ？大丈夫ですよ。このまま使われますから。はい、ないよね。なんかあったっけな。まだほらホビーショーもまだじゃない。はい、あ、まあ、丸井さんあたりはね、一応発売するって言ったらほぼいつかは出てきてますから、まあちょっと何兆かありますけど多分、あとほらクライタックだとオリジン12が発表にあってからもずっともう何年も何年も経ってきなくて、あとハンドガン、あのでっかいやつ、あれもまだ出てきてない。かと別に欲しいかって言われるとね、いや欲しいものは難しいよね。商品化してほしいエアガン CZ75、はい、丸いからメーカー指定なんだ。メーカー指定です。東京丸いの CZ75 のガスブローバックが欲しい。あえてセカンドバージョンでお願いします。これもう願い。もう出てきましたね。出てきました。いやもうそれしかない。後にも先にもそれしかない。特にこれっていうのもな、二丸ぐらいね。なんかモデルアップしたら、いや多分買わないな。あ、そう。ボテッとしてるな。スカーがあんまり好きじゃないから。スカまあでも一体型のレシーバーっていうのは最大の魅力ではあるんだけどね。あの命中精度と耐久性にも、まあ、実銃とね、エアガンだとあれですけども、破竹の次世代とかだったら買うかな。破竹の次世代ね。
だから結構現実不可能なものが2人とも求めてたり、でも八九の次世代が頑張ればできるよな。売れっかって言われると量はどうかな。俺出る気するよ、八九の次世代売れる気するよ。まあ M5 よりは売れないんじゃないですか、マミ、ま、さんの中ではやっぱり、出てそれなりには出るでしょうけど、爆発的に売れるかって言われたら確かにな。だから丸井さんも出しづらいんじゃないですかね、微妙な。じゃあ持ったら何するって言われたところがね、俺らもサバゲーやんねえかな。いやでもちょっとね、サバゲーもやっていかなくちゃいけないかなと思ってますよ。あ、いい心掛けですよ。心掛けで、他ので忙しくてサバゲーなんかやってらんないよもう。いやサバゲーはでも俺なんだかんだ言って年に何回かはやるからね。いや俺もね、年に1回か2回はね、やっぱ皆さんとやる機会があってもいいかなと。全然いらないよ俺。まあデメチ祭りもね、全然いらないもん今年こそはと思ってますから。まあその際には、まあでもその時は俺サバゲーやる時間ないだろうな。撮影とね、やっぱ進行随時やっていかなきゃいけないから。デミさんはその日はね、もう地祭りになっていただくわけですからね。まあ、サバゲーもね、まあ普通のサバゲーじゃないと思いますけどね、地祭りですから。まあ、あの全員ほふく前進で俺だけ走って逃げられるとかっていう無茶苦茶なルールを提案する。お前らは走んじゃないってでも、まあ、それでもありかもしれないですよね、分かんないですよね、何が採用されるかはちょっと分かんないですからね。まあ、まあないね。まあ、まあ、1年にね1回か2回はねサバゲーで使うとした時にですよ。多分 CZ 出たら俺2、3丁買うんだろうな。2、3兆。うん、1丁ゲーム用で1丁は多分またケースに入ったままだろうなあ、はい。うん、もうそれかものすごいいじられたモデルか、もう完全なドノーマルだろうね。多分そういう使い方かな。で触らせてったらバチッつって叩くと思って、触んじゃねえって触んじゃねえ。でもういいんだもん、買ったら俺もう買ったらいい、買って仕上がって、それでもうもういいの。だから使って壊れますかっていう時点で、使ったら壊れるってよく言ってるじゃない。前から俺だって銃壊れないもん使わないからじゃないですか。ずーっとケースの中入ってるもんもう使ったら壊れちゃうよそりゃ。それはそれでね、ちょっとあの経年劣化とかね、いろいろあるかもしれないですけど。ああ、まあまあまあだよね。なんでもね、自分の考え方があって、常にベストな状態にしておきたいってのあるんだよ。乗れなくなる乗り物も嫌だから、常に壊れてんだよねじゃなくて、ああ動く動くっていう状態にはしておきたいっていうのがあって、うん、だからね結構開けては油を刺すっていう感じなんですね。でも全然使わないからパーツの消耗が全くないでしょうね、それは。シアーなんか削れないよ。使用による、使ったことによる消耗はないでしょうね。ないですね、使ってないから。あの酸化させない方法ですよなんでお前は買ったんだっていう感じで思われるけど、買うことが多分最大の目的なんですよ。俺持ってんぜって言える。はい、何何そのでもそれ C セットだけなんでしょ。もう他はあの、まあ、他はあれですよ、汎用品ですもん全部。 C セットだけ工芸品ですもん俺は嗜好品ですから。はいはい、ということで、参考になってんだかなってないんだかわからないですけど、参考にしていただければと思います。ありがとうございます。デメ裏に聞きたいコーナー、トークテーマ募集中です。デメちゃん、裏方さんに聞いてみたい話、語ってほしい話、エアガン、サバゲー、カスタム、装備品、その他の悩み、尋問、何でも OK。 デメ裏が動画にてザックバランに答えます。投稿方法は YouTube コメント欄かホームからエントリー。皆様からのご投稿お待ちしております。